はい、今日はですね、松山の駅弁、醤油飯をいただこうかと思います。松山駅弁なんですけど、高松駅にも売ってまして、そこで購入して、今は徳島のホテルクレメント徳島というところに泊まっておりますので、客室でこういうふうに鉄道を眺めながらですね、食べたいと思います。では開けてみますと、このね、醤油飯ってね、以前ね、松山の鈴木弁当店さんが作ってたんですけど、残念ながら、倒産してしまいまして、一度失われたんですけども、岡山の駅弁業者さん、三好野さんがですね、レシピを引き継いで復活させてくれました。実にありがたいですね。はい、こんな駅弁ですね。果たしてどんなお味なんでしょうかね。食べてみたいと思いますね。では醤油飯をね、食べてみましょうかね。鶏肉から。美味しいです。純粋に美味しい。このご飯、これが美味しいんだよね。なかなか忠実にレシピを受け継いでるんじゃないかな。昔の方がもうちょっとこってりしてたかな。こってり味がね、ちょっと弱いような気もするけど、それでもやっぱりね、醤油飯だよね。ついでにビールも飲んじゃいますよ。美味しい。タケノコ食べてみようかな。シャキシャキしてて美味しい。伝統の美味しさ。やっぱりね、松山って言ったら醤油飯ですよ。これをね、なんとか残して、岡山で作ってね、松山まで駅弁を届けてくださる、もうそれだけで十分です。本当に嬉しいですね、松山駅の駅弁の復活。ぜひ一度ね、食べてみ、え、見ていただきたいですね。松山駅の名物の醤油飯でした。